疲れ様です。ですね、やっぱりハイタイムっていうのは、みんな超レベル高くて、やっぱ自分も不安な気持ちとかあったんですけど、まあ、まだまだこれから反省していくところがいっぱいあって、でもやっぱり とりあえず今日このみんなのこのレベル高い中で優勝できたことがとりあえず嬉しいです。これからも、気を抜かず連覇狙っていきたいと思います。頑張ります。ありがとうございます。